演舞開演。本日はこちら山崎のポニーメリーを食べたいと思います。ポニー馬、ポニーテールとかは言いますが、どういう名前が出てるのか。ちょっと見た目からは想像できないですね。でというわけで中身を見てみましょう。ではいただきます。いやこれを一気は無謀すぎますよ。美味しいですよ。生クリームはさっぱりした中でも濃厚な旨味があって、上の方のパン生地はちょっと食感があってふんわりした部分とちょっと固めの部分、それらは2種同時の味わいで美味しかったんですが、ただこんなややこしい名前にする必要があったのかなという部分がちょっと微妙でした。ポニーメリー、何か意味があるのかもしれませんが、ちょっとこんな名前をつけているのはどうしてなんでしょうね。ちょっとなのでこの点があります。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。もちろん美味しかったですけどね。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。